ンボードゲーム棟の佐藤です。今回私が制作しましたスピンキーというゲームを紹介させていただきます。このゲームの目的は、このスピンキーというモンスターを倒すことです。こいつを倒すのは、こいつ非常に、匂いが、臭いため、これだけ遠くから、サイコロを投げます。そして、スピンキーにカードが当たり、さらに6の目が出た時にのみ攻撃成立となります。さらに、6が出たとしても、代わりに、手下が身代わりになってくれます。なので、これを全部5回倒し、さらに、6回目でこのスピンキーを倒すことができれば、ようやく、倒せることになります。これは非常に難しいです。なので、アイテムカードというのがありまして、このアイテムカードを使うことにより、スピンキーを倒すということを目指していきます。はい、アイテムは5種類あります。花のカードは、この良い香りによりスピンキーの悪臭を、取り除きます。つまりこの距離が、カード1枚分短くなります。殺虫剤は、虫を1匹除去することができます。これによりスピンキーを倒せる確率が上がります。このゴミを与えるとスピンキーは成長します。大きくな的が大きくなることによって、スピンキーにサイコロが当たる確率が高くなります。スピンキーを倒すためにアイテムを、各プレイヤー、真ん中の共通の場に出していきます。出していくんですが、最終的にスピンキーを倒すのは1人だけです。倒した人の勝利となります。こちらスピンキーというゲーム、アイテムを出す時のお互いの駆け引き、そして、ダイスを投げるというアクション、見たことないゲームとなっております。システムも非常に洗練されており、これはタイムゴム以来の傑作となっておりますので、ぜひ皆さんヤポンブランドのブースにてお待ちしております。一度やってみてください。